どうも、ほっこりキッチンのまさきです。今日はですね、まあめちゃめちゃ寒いということで、新年一発目、牛すじの煮込みを作りたいと思います。では早速ですが、いっちゃいましょう。いくぞ。はい、そしたらですね、まず野菜たちをちょっと先にね、下茹でしてアク抜きしたいんですね。で、今日使う野菜はこちら、大根と人参。大根かなりサイズ感あったんで、まあこのぐらいでいいでしょう。で、これはね、肉1キロに対しての量ですね。はい。まあざっと肉の大きさに合わせたい部分もあるんですが、まあ煮込みなんでね、ちょっとざっくばらんでいいでしょう。はい、で、同じように人参も切っていきます。で、こっちの鍋にちょっとね、先に大根入れておきましょう。まあ根菜なんで水から茹でていきます。まあ人参も同じような感じでね。まあそしたら大体このぐらいですね。このぐらい水張って、このまま火にかけたいと思います。はい、着火。ほい、じゃあお野菜たちも下茹でできたんで、ザルに焼きちゃいます。はい、じゃああと次はですね、こんにゃくですね。こんにゃくも下茹でしていきたいと思います。で、まあこんにゃくね、まあスプーンとかでやった方が味が染み込みやすいとは言いますけど、根本的に煮込みでめちゃめちゃ煮るんで、嫌が王でももうこんにゃくに味は絶対に入ります。はい、でこれも下茹でしていきます。はい、じゃあグズグズしたらこれを、ザルに開けます。今日のお肉はこちらですね、うん、牛のですね、首の部分のお肉ですね。はい、を、1キロ900円で買ってきました。はい、でこれをちょっと今日はね、牛すじにするんですが、まあある程度ね、多分くっついてると思うんで、少しね食べやすい大きさサイズぐらいにカットしていきましょう。まあこういうサイズ感だったらね、さっきのだいたい大根がね、まあのぐらいサイズ感、ちょっと大きめでもいいでしょう。こんな感じでカットしていきます。まあカットしなくてもいい部分もありますね、中にはね、うん、はい、だいたい一口サイズぐらいですねにカットしました。でこれね、匂いはねほとんどないので、おそらくネギも生姜も使いません。ただちょっとだけね軽く湯通します。理由としてはちょっとアクをね取りたいですね。はい、ただ、先ほどのカットしたお肉をここに入れます。まあガスコンロなんでね、ちょっとね火力弱くて沸騰しないんですけど、まあこれで一回いいでしょう。軽くでいいんで、こんなに匂いなかったらそんなやんなくていいです。はい、じゃあこれをこのままザルに開けちゃってください。しょですね。で軽くね、水でこれ、ね、洗っちゃうんですね。よし、これ OK。 はい、じゃあこちらですね、素材たちが揃いましたね。大根、人参、こんにゃく、牛の首肉、うん、でここから一気に同じ鍋に入れて、仕上げていきたいと思います。はい、はい、では、まずねお肉入れちゃいましょう。お肉で多分ね、途中でおそらくね多少のアクは出るんで、そのアクは取っていきます。肉、大根、人参、こんにゃく、こんぐらい、だいたいちゃんと浸かるぐらいまでね、肉とお野菜たちが。はい、そしたらですね、この中にだしパック、だしですね、まあなければ本だしです。本だし入れちゃいます。で鷹の爪ちょっとピリッとさせたい。はい、で、酒ですね、酒を 70cc ですね。
まあこのレードルがちょうど1杯なんで、で、醤油も同じ量です。いいですね。70cc。で、これ最初から味は決めないで、まあ、ちょっとずつね、詰まってくるので、その時にね、味を確認していきましょう。白だし。適当。砂糖。まあ、2杯分ぐらい。よし、でこれで一旦火かけてね、多分アク出てくるんで、アク取りながらちょっと様子見ましょう。はい。はい、じゃあですね、結構ですね、沸騰して20分ぐらい経ちました。もうおそらくですね、このだし、パックのだしはもう取っていいでしょう。十分、この汁の中にだしはしっかり入ってるので。じゃあですね、この最中に、まあ、アクなんですが、まあ、アクは出ますので、まあ、少しずつね、アクは取りながらやってってください。もうここまでいくとですね、あとはもう味を染み込ませる作業に入ります。はい。かなりだいぶいい感じに詰まってきましたね。このまま、もうかなりね、味も入ってきてるので、一回ね、火を止めて、粗熱を取って冷やします。で、冷やしてる段階で、さらにね、この大根とか人参とかあとお肉にね味がギュッて入っていきますんで、はい、ここでまだ食べない、焦らない、ここで一旦冷やして味を染み込ませます。はい、さあだいぶ冷えましたね。かなりもう冷えてキンキンに冷えてます。で中にしっかりね味が染み込んでますので、ではここで温めて少しいただいてみましょう。ではちょっといただいてみましょう。お好みで七味は忘れずに。あったまるな。うん、いいいい、お肉に染みてるわ味が。うん、ほんとね、めちゃめちゃ寒いからあったかいの美味しいですよ。うん、ぜひ簡単なんで、ちょっとねその下茹でだったりでちょっとめんどくさいところあるけど、作ってしまえばめちゃめちゃ美味しいんで、ぜひ作ってみてください。うん。